サービス。こんばんは。え、今撮ったの？今レモン牛乳食べようと思ってたのに。あ、レモン牛乳、レモン牛乳ですよ、これ。はい、レモン牛乳アイスです。レモン牛乳、あの地図圏の有名なレモンアイスがアイスになっちゃった。そうそう、このレモン牛乳がですね、アイスになっちゃった。そこで僕は今日差し入れをいただいたので、こちらを食べてみたいと思ってたんです。はい、お忍びで食べようと思ったら、なんとヤコペッティさんにビデオ撮られてましたので、ビデオの前で食べてみたいと思います。ではいただきます。一口。どうですか？うまいじゃん。美味しいでしょ。なんだっけ、あのほら、あの CC レモンじゃなくて、うん、こんな飴なかったっけ。はい、飴、飴、うん、トローチみたいな。あ、いや、トローチとはちょっと違うな。ただね、僕ね、これまあレモン牛乳だから、もともとアイスって牛乳でしょ。だからこれ絶対合うと思ったの。で、レモンの酸味が少しあって、あ、レモンって感じする、うん、あ、これはいけるいけるいける、レモン、いえ、うん、ほんで、これやるよ、レモン牛乳、はい、無果汁って書いてあるから、きっとレモンの味はあんまりしないんじゃないかと僕はね、思ってるわけですよ。原材料にレモンとは一言ないんですね。そう、原材料には、ね、レモンというのは一言も書いてないので、今これもですね、ちょっと試してみたいと思います。ではもう今日は牛乳尽くし、大きくなるぞ僕は。明日にはですね、身長が190センチぐらいになってるんじゃないですか。じゃあ俺も、そう、みんなね、手が身長低い人多いよ。さあ、では行きます。可愛く飲みます、ストール。可愛く飲みます。チュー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 。こっちは牛乳の味するけど、レモンの味するの、これ。こっちの方がレモンっぽい味がすごくする。アイスまだ食べたことない。多分ない。じゃあ食べてみますか。じゃあ僕があーんしてあげましょう。はい、あーん。どうですか、ヤコペッティさん。これはなんかあれですよね、いけるでしょ。なんかその飴だかトローチだか、なんかそういう、わかるでしょ、わかるでしょ、わかるでしょ。ね、なんかね、飴のなんかレモンの飴みたいな爽やかな味します。これはね、いいです。これは多分ね、身長伸びる気がする。アイスで身長伸びますか。伸びるよ、ぐぬるよ。そっかって納得しちゃいましたけど、これはね、ちょっとレモンの風味が少ないので、あれですけど、飲めないことはないです。アイスクリームが濃厚。そう、アイスクリームの濃厚ですね。これはいいです。ぜひ皆さん、お試しください。カメラに向かってみてください。じゃあ、レモン牛乳アイスと、はい、レモン牛乳牛乳、はい、どっちも美味しいです。僕は特にこちらのアイスクリームお気に入りです。これ、あの東京都内だとどちらで買えるんですか、店員さん。東京スカイツリーの東京ソラマチの中にある栃木県アンテナショップですね。栃木県のアンテナショップがスカイツリーソラマチの方にあるという、はい、こちらで、買えますということですね。あとはお求めください。ではまた。関東レモンのデビューでした。どうもありがとうございます。